2つ目の相談をお願いします。日本で就職活動をする上で国籍だったりとか年齢がどのような壁になるのかとか、でその壁を乗り越えるためにどうすればいいのかっていうのを聞きたくて、そういうのもなんか周りの留学生に聞いたらこの悩みを一番多くの留学生が持ってたっていうのがあって、ぜひ26、7っていう年齢じゃないですか。今後採用の時には企業側が年齢っていうのを若干気にはしてると思います。日本ってやっぱり新入社員でバッと入ってきて仲間で育っていくっていう感覚がどうしても人事の方が、というか総合職採用ですということを考えた時にある程度年齢の幅みたいなものがあって、損得で言ったら多分損はしてると思います。別に年齢は給与に関係ないんだっていう会社なんかは全く気にしないかもしれないし、職種別をやってるところも気にしないでしょ。だし総合職で割とみんなを育成していくんだっていうところっていうのは若干あるんだな。普通の話で言うとビザの問題がありますよね。だから今勉強していることと合ってるところのビザが取れるかどうかっていうところだと思うんですよね。これでもヒョンさんがどうしようもないと思うんですけど、それとは違う本質的なところで言うと、日本ってやっぱりよくハイコンテクストの文化っていうふうに言われますと、つまり共通の文化基盤をもとにコミュニケーションを取るって、オンラインになるとそれが言語化言語化っていう今の今っていうことで言うと、それをちゃんと分かってくれるのかどうかっていうところっていうのは結構な評価のポイントになってるような気がするんですよね。ハイコンテクストの文化を養うためにはどうすればいいんですか。そうですよね。だからハイコンテクストってことは、要は例えば日本の風土であったりとか地理であったりとか歴史であったりとか、まあ、文化であったりとかいろんなことを単に知ってるっていうことだけだと、まずはそれがベースになると思う。そういうもんって多量にいろんなものを見ないとわからなかったりとかすると思うんですよね。だからこれはもう多量のインプットしかないんじゃないかとは思います。僕はでもね、そんな気にしなくてもいいんじゃないか。だって今からね、面接に臨もうという人に文化を渡ったら無理ですよ。どっちかって言ったら僕は許容できるってことを伝えたい。要するにそこで逆に言ったら日本人と違うことがプラスのポイントじゃないですか。語学に関してもいくつも喋れるわけでしょ、言ったら。ただし一方の方で曽我さんが言ったように、日本ってそういう文化とかそういうのを大事にするっていうのがあるんで、それはどんな文化の中でも自分で努力してきた結果があって、で今ここで頑張ろうと思ってるっていうプラスのことをきっちり伝えて、でなおかつ日本のことは許容できるっていうような感じを伝えてもらうのが一番いいんじゃないかなっていう気は僕はしますか。選ばれるという視点を一回置いといてもいいかなと思ってて、実績が何であろうと受け入れてくれる会社ってやっぱあると思うので、そういうところを選べばいいんじゃないかなと思っていて、いろんな理由で多分こうご縁がないところとかあると思うんですけど、何であれヒョンさんの良さを分かってくれる会社を選ぶっていうことが結構大事なんだろうなと思いました。ありがとうございます。確かにこう自己分析をしっかりしてそれに合う企業を選ぶのが最もベストだとは思うんですけれども、その掛け算の中で自分に合う企業はどうやって見つければいいのかっていうのをまだ分かんないのでどうでしょうか。軸がはっきりしてないから見えないっていうのもあるかなと思っていて、そこをちゃんと認識することが一番最初な気がします、ね、韓国と付き合いが多い企業というのは多分プラスになってます。だけど軸とは全然別の話ですね。ヒョンさんが持っているバックボーンのものを重要に思ってくれる会社っていっぱいあるはずなんですよね。そこを受けるっていうのはありますけどね。今だと就職ナビとか以外にスカウトメディアってあるじゃないですか。オファーボックスだとかそういうところに登録しといたら、先ほど辻さんがおっしゃったような韓国とのつながりをすごく大事にしたいと欲しいんだっていうところが勝手に来てくれるわけですね。そんな探し方もあるんじゃないかと思いますけどね。ありがとうございます。まず厳しい現実を率直に教えてくださって本当にありがとうございます。あと国籍とか年齢とかの前に、学生時代に自分が何をしたいのかとか何ができるのかをちゃんと考えて軸を持つことが今後の将来にも重要っていうアドバイスをいただいたので、ちゃんとした軸を持つようになっていると思います。ありがとうございます。さんの方から質問があるという、9段階で 0.5 って相当悪いよね。なんでそんな悪かったの。実は何かあったら、はい、イメージと合わないんですね。出席はしてたんですか。あ、出席はしてました。なんで0.5低かったの。まず人間関係だったりとか友人関係だったりとか
で周りから認められないとかこう省かれたっていうショックとかで結構勉強に集中できなかったっていうのが大きな原因だったのではないかっていうふうに思います。もう一つが勉強の仕方が丸暗記してそれをペーパーにある程度論理に書けば成績が取れるんですけれども、でも大学はそうじゃなくてトピックを出して一人とかチームで考えて調べてやってくださいっていうのがあったんですけれども、今までずっとノートとかに書いて丸暗記して出した方法がそこには向いてなかった。で結果自主的に勉強したいとかやりたい人は高い成績を取れて、で自分は 0.5 を取れた。じゃ正直ですね、今もし面接であれば僕は今のは間違えます。面接でそこまで正直に言ってた時僕は何を感じたかったら、もう 0.5 ってその時ほとんどこう機能してない状態に近くなってきてるっていうことがあるってことは、もし会社入って精神的にもし何かあった時って彼ら全く機能しなくなるんかなとかっていう不安を感じることも今感じたかもしれない。だから面接でもし言うんであればそこまで正直というよりは何らかの言い方をした方がいいかもしれない。やっぱ GPA とかって選考に行って関係あったりするんですか？いや関係してるところとしてないところありますけども、ずっと授業に出てるんであればその1日数時間の時間をどう使ってるっていうのは気になってきますよね。それをめちゃくちゃ無駄にしてずっとスマップしてるやつは成績悪いけども、そんなやつ仕事できるかと思います。 GPA が高い人がいいって言ってる会社は聞かないですけども、 GPA というのを低すぎるというのを気にしている会社はたまにあります。マイナスなことっていうのは嘘はついちゃいけないと思うんですけど、全部言う必要はないと思うんですよね。しかも先ほど辻さんがおっしゃられたようにすごい不安になるのは絶対そうなるので、結構そのリカバーに時間がかかるじゃないですか。ならそこはスルーしてもういいんじゃないかなと思いますけどね。その GPA の話なんですけれども、過去の悔いが残ってて今慶応に来て平均 3.5 GPA を取れてて、というのもその過去の自分のまま残したくないっていうのがすごく強く残ってたので、勉強もしながらかつ受け身だった自分をまた変えたいっていうので学生だったりとかいろいろやってたんですけれども、やっぱりこう面接の際にそこまで話した方がいいんですね。でも今はこうですよとか話した方が、だからそれがセットになってれば問題ないと思いますね。はい、はい、そこから過去を塗り替えたというかってところまで言ってたら OK ってことですかね。多分ね、自分のことを良さも分かってるけども弱みも分かってるっていうようなことがあって、それを分かった上で今どうしてるんだっていうのがあると結構面接官はじゃあ入ってからも頑張れるんじゃないかなとか、何かあっても多分しぶとくやっていけるんじゃないかなっていう安心感になりますよ。かなえさんどう思われますか？なんかすごい嫌な言い方なんですけど、面接官ってやっぱ聞き飽きてるんですよ、綺麗事。社会貢献したいとかすごいいいこと言うんですけど、なんでそう思ったのかっていうところがなかったりとか、やっぱその悔しさだったりとか、その自分で嫌だなみたいな感情から生まれた感情って結構強かったりするじゃないですか。だからそれがあって自分はこういうことがしたいんだっていうところが見えないと、ただ綺麗なこと言ってるだけの人になっちゃうと無造無造なく埋もれちゃうと思うんですよね。なんか自分が本当に体験したこととか自分が嫌だなって思ったこととかをちゃんと認識して自分で覚悟して変わったんだっていうところを見せた方が結構伝わりやすかったりするので、やっぱ自分の原体験として何やってきたかっていうところをちゃんと整理してもうちょっと深掘りした上で、まとめてお伝えをした方が私は響くようなメッセージになるなっていうふうに思います。社会に出て幸せに生きるためにはどうすれば、幸せってすごく意識ない方が幸せなんじゃないかなって、能力伸ばせってことです。幸せになる確率が上がっていく、どんどん幸せな基準が下がっていくんですよね。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。